ジャック・スケリントン。あ、ブギー。一年前はよくもやってくれたな。そこのガキどももな。サンディ・クローズをどうするつもりだ。え？どうするって？よくわかんねえな。なんでこいつがここにいるんだ。邪魔だから捨てちまおう。サンディ・クローズさん。お前ら。流れろ流れろ。は
これが避けられるかな。流れの流れの。これで次のクリスマスも安心だな。そう、やっと僕のクリスマスができるよ。やっぱりジャックはハロウィンが似合ってるよ。ジャック、はい、できたわ。やった、これで完璧だ。ありがとう、サリー。お願い、ジャック、着るだけで我慢して。そんなもったいないことできないよ。すっかり世話になったな。礼を言おう。だがこれ以上問題を持ち込まんでくれ。それにその格好、私の代わりにプレゼントを配りたいだと。一度くらい休んだっていいじゃないですか。そのお年でプレゼントを配りに飛び回るなんて疲れるでしょう。たまにはゆっくり休んでくださいよ。確かに疲れる仕事だ。でもな、ジャック、子供たちの寝顔や笑顔を見ればそんな疲れなんか吹き飛んでしまうんだ。私はこの仕事が大好きなんだよ。お前は子供たちの悲鳴や驚く顔が大好きなんだろう。それを奪われたらどう思う。世界はな、ジャック、クリスマスには私を、ハロウィンにはお前を待っているんだ。私たちはその期待に応える義務がある。ハロウィンのスーパースター、ジャック・スケリントン、カボチャの王、驚きと悲鳴の使者。そんなお前がクリスマスにうつつを抜かしてハロウィンの質が下がったらどうする。さあ、ジャック、ハロウィンの準備に取り掛かるんだ。私も遅れを取り戻さねば。そうだ、僕はハロウィンの帝王ジャック、
大切なことを忘れていた。いつものハロウィンに行き詰まったら、もっとすごいハロウィンにすればいいんだ。ジャック、ジャック。こんなところにいたのかい？次のハロウィンの企画書を見てくれよ。君がいないと話にならないんだ。それはそうだな。ジャック、元気でな。もう夢中になってるよ。さて、私もジャックに負けるわけにはいかんぞ。うわ、驚かすなよ、ジャック。なんだろう。でもハロウィンにはこんな光はいらないな。俺たちは行かなくちゃ。そうだ、ソラ。お前には親友がいるだろう。記録によると、サンタなんていないとお前に言ったのはその子だな。そういえば、そうです。その子に私のことをちゃんと伝えるんだぞ。はい。でも、リクはどこにいるんですか？さあ、どこかな？信じることをやめなければいつか会えるさ。私と同じだ。はい。